スーパー銭湯アイドルとして一躍有名になった純烈の皆さん。メンバーの中でリーダーを務めているのが坂井和義さんです。今回は坂井和義さんについてご紹介していきたいと思います。生年月日、1975年6月20日。出身地、大阪府吹田市。血液型 AB 型。身長186センチ。所属事務所 G スタープロ。坂井和義さんの家族構成は、ご両親、坂井さん、妹さん、弟さんがいる5人家族です。大阪生まれの坂井さんですが、3歳で東京の多摩ニュータウンへお引っ越しされました。そして7歳の時、劇団に入団。9歳の時、5代目桜間長太郎役で逆転暴れ八着主演。子役デビューを果たしました。しかし、当時は仕事が忙しすぎて、学校へなかなか行けなかったことから、成績をつけてもらえず、10歳で芸能界引退へ。その後、千葉へ引っ越した坂井さん。中学ではサッカーをやっていたそうですが、野球部からのお誘いがあり入部しました。すると、速球を投げる投手として何度もノーヒットノーランを達成。新たな才能が開花しました。高校を卒業する頃には再度劇団へ入団し芸能活動を再開。その時子役をやっていたことを伏せて1994年に映画横浜バックレ隊に出演したそうです。その後1998年にはハリウッド映画新レッドラインに日本兵役として出演。ちなみにその作品ですが、アカデミー賞作品賞にノミネートされています。そして2001年には、百獣戦隊ガオレンジャーに出演し、人気を博しました。しかしその後、俳優としての仕事が減少。そんな時、知人のプロデューサーからの誘いで、2006年、ライブハウスの新宿ロフトプラスワンのプロデューサーに就任。裏方にも興味があったという坂井さんは様々なイベントを企画し活躍しました。また幼少期の頃、おじい様によく競馬場へ連れて行かれていたという坂井さんは、その影響でずっと競馬がお好きとのことで、好きが高じて19歳の時、東京競馬場があるということから、府中へ引っ越したと言います。そんなご縁からか、競馬専門チャンネルに出演が決定。競馬関連では、コラムやエッセイも担当するなど、評論家としてもご活躍中です。さらに、これだけにとどまらないのが坂井さん。実は、2005年に、子供の頃からなりたかったという夢の一つ、プロレスラーになり、坂井和義 HG として出場を果たしています。そんな坂井さんですが、純烈を結成したのも彼でした。発端は2006年に映画クラッシャーズ和義の撮影中に、坂井さんが骨折するという事故に遭ってしまい、歩けなくなるかもと宣告され、俳優生命の危機に立たされた時、入院中に見た夢の中に、なぜか前川清さんが何度も出てきたことから、ムード歌謡をやれという暗示と考え結成したのだそうです。そしてメンバーである白川裕次郎さんと小田井良平さんを紅白を目指し親孝行しようと誘いました。加えて、林田達也さん、友井祐介さん、後上翔太さんがメンバーに入り、6人グループへ。2007年に結成され、3年間のボイストレーニングや下積みをしてから、
2010年6月23日に涙の銀座戦でメジャーデビューを果たしました。その後、2012年にはユニバーサルミュージックとの契約が打ち切りになりましたが、そこからは自分たちでキャバレーやスーパー銭湯などで営業活動を開始。するとグループは偶然にも前川清さんの目に留まり、2014年に行われた前川さんが座長を務める新歌舞伎座での公演に出演しました。そこから人気は急上昇。健康ランドやスーパー銭湯で公演し、握手会を開催すると行列ができるほど人気に火がつきました。翌年には NHK 歌謡コンサートに初出場。単独ライブも行えるようになり、年間で200本以上のステージに立つことができるほどとなりました。2016年には7枚目のシングル、幸せ遊び、愛をありがとうが、オリコン週間演歌歌謡曲ランキングで初の1位を獲得。さらに2018年には CS 日テレプラスのクラブ純烈へようこそで初めての冠番組を持ち、年末には念願だった NHK 紅白歌合戦に初出場を果たされました。現在の純烈メンバーですが、酒井さんのほか白川さん、後上さん、そして2022年いっぱいで脱退する小田井さんと4人グループでご活動されています。ここまで調べた結果、酒井さんは様々なことにチャレンジして行動力があることがわかりますね。ところで酒井さん、お父様について話題になっていたことがありました。酒井さんのお父様はその昔アクアラインなど日本で有名な橋を作っている日本橋梁に入社し、サラリーマンから社長になったという異色の経歴をお持ちです。そんなお父様について酒井さんは、真面目で学生時代から社会人になってからも無遅刻無欠席だったと話し、優しい方だったと明かされていました。さらにお父様の偉大さを知る出来事も経験。ディナーショーを行った時、年配のお客さんらと握手していると、お父さんにお世話になったという方が続々いらしたそうですよ。しかし残念ながらお父様は2018年に心筋梗塞で他界。生前には紅白出場は果たせませんでしたが、天国で喜んでくれていると思うと語られていました。一方のお母様についてですが、お若い頃は大阪の南でクラブ歌手だったそうです。そしてデビューも決まりそうになった頃に酒井さんを身ごもり産むことを決断。その時に歌手になることを諦めたと明かされていました。酒井さんの歌声はお母様譲りだったということですね。そしてお母様の性格について酒井さんは、お父様とは対照的で気性が激しく、子供の頃の彼が言うことを聞かないとコテンパンに怒って怖かったそうですよ。そんなお母様、最近では歌の練習をされているそうで、酒井さんがアルバム収録の一曲を一緒に歌おうと誘ったところ、断られてしまったそうです。親子デュエットが叶わず残念でしたね。さて、さらに奥様についても調べてみました。酒井さんがご結婚された時期ですが、公表されておらず見つけることができませんでした。ただ、ある雑誌のインタビュー記事で、奥様について触れていたことがあります。その記事では、結婚するため両家の顔合わせをした時、酒井さんのお母様が奥様に結婚しない方がいいと
と本気で伝えたそうですが、ケタケタ笑い飛ばしたそうです。お子さんが生まれてからも、酒井さんに収入がなかったそうですが、それでも小言一つ言わず、いつも愛情を与えてくれたと答えています。そんな奥様を見て、酒井さんは、お金で苦労させたら自分に罰が当たると思い、頑張ったそうですよ。そして奥様にはずっと頭が上がらないと明かしていました。4人のお子様たちにも恵まれ、SNS ではたびたびお顔もアップされているようですね。お仕事も家庭も円満な酒井一義さん。これからもあの優しい笑顔でファンやご家族を癒し続けてほしいですね。今後のご活躍も楽しみにしています。最後までご視聴いただきありがとうございました。